済んだもんなのだ。2025年4月4日金曜日、晴れ。韓国憲法裁、ユン大統領の罷免決定、弾劾妥当と判断。60日以内に大統領選が行われる。昨年12月の非常戒厳宣言をめぐり弾劾訴追された韓国ユン大統領が罷免決定。ユン氏は即時失職。韓国大統領選挙は6月3日投開票が有力視されている。隣国の一大事なのだ。今世界はとても不安定になっている。日本もしっかり備えるべきではないだろうか。もう寝るのだ。